せてください。こんなやりにくかったっけ。首手。よし。もうね、夜勤明けでね、こんなん撮ってるとね、何にも喋る気にならんで。これ眠くなるまでの。いや、今の候補、ちょっとまずかったな。スタートで見返してみるか。この動画は自分用だね。なんで外れんだ。簡単だろ。お前ワッシャーだぞ。道具か。はい、これインとアウト。一応アウトサイドって書いてある。そういうこと？そういうことでそういうことでした。これが竹川の強化クラッチ。これね、うっすらね、竹川って書いてあるよね。なんでなくさないようにします。やべ、超ぐらってる。超ぐらってる。いや、やっぱこれ YouTube でさ、こういう動画撮ってる人あれだね、ほんとすごいね。よっぽど近くでカメラ撮ってんな。俺だってほら、腕が届くぐらいの距離だよ、ここ。これでこんなちっちゃいもんね。なんか手元をもっとちゃんと映しとかんとダメやな。そんな気がする。よしね。でこれがこう、ああ、全然綺麗だじゃん。全然綺麗。はい、お前は外れないと。スナップリング。
スナップリングプライヤーで、これ竹革の5足だもんで、このメインシャフトが長いね。はい、取れました。でこれが一時側のプライマリドリブンギア67丁に変更されてました。はい、これなくなっちゃうんで一回元に戻しようかな。お前がここやぞと。クラッチとこれこうね、ドリブンギアは一緒にしておこうかな。次はここ。はい、ここまで来たらいいね。これ竹川って書いてある。見える？よいしょ。ほら、竹川って書いてある。5足です。オイルポンプを外すか。用ないけど。あれ、何もやってないのに外れた。あ、こっちもだ。どういうこっちゃ。いや、これ違うわ。俺外してるとこ間違えてる。ここじゃない。ないじゃん。長さ一緒？違うね。よいしょ。はい、オイルポンプ取れました。シフトアップ製です。うん。スタートな。よし。キックのスピンドルを外す。これね。どういうこと？よしよし、これでよくて、シフトアームか。多分ここを外さなくてもよかったはずだけど、外していっちゃうか。手が出た。手が出た。
なんだこれ、こういうもんか。合ってんのかこれ。今からミッションを外すけど、シフトドラムの両方外れたね。こっちからいくか。よいしょ。はい、こんな感じでしたら、もうこっちがシフトスピンドル外れました。これあれか、じゃあクラッチが開けたらこれ抜けるのな。でだ、これをなくすと最悪なんだ。こういうって言ってる間にもう一個ないじゃん。言ってる間にもう一個ないじゃん。どこ行っちゃうよ。